皆さんこんにちは、サガノアです。今回は今集めた質問でなんかこう雑談しつつ皆さんの質問を答えていこうと思います。聞こえてるかな。週間に何回くらいのペースで会ってるんですか？何もいただきますね。でもそんな1週間、ごめん、さりげなくばっかり。1週間に何回とかじゃないよね。1ヶ月に多くて3回くらいかな、会ってるのは。お洋服はどこで買っているんですか？いろんなとこで買うんですか？なんか1個ってないですか？GU とか。最近これ初めて買ったザラ。なんでザラのイメージある？なんかバッグとかめっちゃだから GU 製だもん。え、そんな風に見えなくない？見えます。いろんなとこで買うの、いいのあったら。なんかさ、お店入って可愛いなと思ったら来るみたいな。あと古着とかも買う。2人で行った場所で一番楽しかったところ。なんかただ普通に会うだけでもな、楽しい。そう、楽しいから。会えれば楽しいんですな。面白い質問答える。昨日のお昼ご飯は？まあさ、この前さ、カップラーメンの作り方いまいち分かってなくて、どこを開けていいのか、どこからお湯を入れていいのかっていうのが分かってなくて。四角い焼きそばのやつ。あー、ペヤング、それだ、分かんなかった。2人って喧嘩したことある？はてなはてな。な、あんまりなくない？なんかさ、喧嘩するほど仲いいって言うじゃん。どうなっちゃうの？でもなんか思ったこととか全然言ってるの。なんか多分カナが大人でノアが子供で、多分ちょっとそれが相性がいいんだと思う。なんか好きな芸能人はだって。最近すぎて困る。すぎて困る。え、珍しくない？なんか昨日ちはやふうを見たんですよ。木村修平くん、木村修平くんね、決めだなと思った。 あとすずちゃん感動する、中野めいちゃんも可愛い。かすみちゃん一番好き。かすみちゃんは誰かなは荒木恵子ちゃん、中野めいちゃん、橋本環奈ちゃん。女の子はその子だけが好きで、男の人は伊藤健太郎さん、あと尾身くんさんが、吉野北斗さんが紹介。東京ディズニーランド派？シー派？せーので言わない？あ、だめだめ、際どい、私はちょっと際どい。せーの、ランド。おお、最後の質問です。大好きです。大好きです。以上です。カナも大好きです。ありがとうございます。ありがとうございました。はい、今回はですね、お花見しつつ質問を答えたりね、しました。はい、なんか急になのにたくさんの質問ありがとうございます。ありがとうございます。こんなに来ると思ってません。ありがとうございます。はい、今回のカナノアはこんな感じです。質問とかいいなって思ったらいいねとコメント、気になることもまたコメントしてくださいね。お願いします。じゃあ次回のカナノアチャンネルもお楽しみに。お楽しみに。バイバーイ。